皆さん、こんにちは。大谷翔平選手の専属通訳をされていた水原一平氏。大谷翔平選手がドジャースに移籍し、会見に臨んだ時は水原一平氏も一緒にいらっしゃいました。大谷翔平選手の移籍に伴い、水原一平氏の給料は誰が払うのか気になっている方もいたのではないでしょうか。調べてみると、水原一平氏の給料は球団と大谷翔平選手の個人からの2カ所から払われています。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。大谷翔平選手の専属通訳ということですが、大谷翔平選手個人からだけではなく、球団からも報酬があるというのはすごいことです。球団とは通訳として契約しており、大谷翔平選手個人とは生活全般のフォローのために契約をしていたそうです。そこで次に気になってくるのが、水原一平氏が解雇されるまでの年収でしょう。水原一平氏の年収は約1億円と言われていました。ドジャースとの通訳の契約での年収はおおよそ2000万円強と言われています。他の同業者を取材すると、一般的に優秀な通訳の場合、松井秀喜氏の通訳だったロヘリオ・カーロン氏は8万ドル、1150万円前後、プラス地方遠征手当などが支給されていました。また MLB の監督の年俸は意外と低く、大多数は100万ドル前後、コーチも大物なら70万ドル前後はもらえますが、それ以外なら20、30万ドル程度ともっと低くなります。以上をベースに考えれば、水原氏とて15万ドル、2000万円強がせいぜいではないかと見られていました。大谷翔平選手個人の契約での年収は4000万円、8000万円になるのではと言われていました。大谷翔平選手の年俸の 1-2% の報酬を支払う契約をしていました。2023年の大谷翔平選手の年俸は39億円とのことで、 1-2% となると4000万円、8000万円になります。ドジャースからの2000万円、大谷翔平選手からの8000万円で約1億円となる計算です。水原一平氏は子供の頃からアメリカに住んでおり、現在もロサンゼルスに住んでいる可能性が高いのではと考えられています。大谷翔平選手が MVP 獲得時に配信されたインタビューで映っていたのは、水原一平氏の自宅ではないかと話題になっていたことがあります。ここで水原一平氏のプロフィールについてまとめていきましょう。水原一平氏は1984年12月31日生まれ、北海道苫小牧市で6歳まで過ごし、その後アメリカへ渡りました。カリフォルニア大学リバーサイド校卒とされています。2012年から北海道日本ハムファイターズの球団通訳として活動を始め、2017年からは大谷翔平選手の専属通訳となりました。水原一平氏の賭博疑惑について室伏スポーツ庁長官が言及しました。スポーツ界の高潔さや中立性の確保へ全力と述べています。詳しく見ていきましょう。米大リーグドジャースの大谷翔平選手の通訳だった水原一平氏の違法賭博疑惑をめぐり、スポーツ庁の室伏広治長官は2024年4月5日の記者会見で次のように述べました。選手やコーチ、関係者がコンプライアンスを徹底し、違法賭博に関わることがないように取り組む必要があると釘を刺しました。日本スポーツ振興センターが運営するスポーツ振興くじは法律の上で適正に行われているとした上で、賭博だけでなく反ドーピングも含め法律以外にも守らなければいけないルールがたくさんある、スポーツ界の高潔さや中立性を確保するため全力を挙げたいと述べました。さて、期待のスーパースター大谷翔平選手を裏切ってまで、なぜ相棒は違法賭博にのめり込んでしまったのでしょうか。その源流をたどると知られざる生い立ちが見えてきました。ニュースを耳にして彼の祖父を思い出したとある人は言います。そう明かしたのは家中の人、水原一平氏の一家を知る人物です。一平ちゃんのじいじはいわゆるその筋の人で、よく博打もしていた。祭りとかで露店を出す敵屋を仕切る組に属していたとかで、その大親分が旭川にいて、月に1回とか御開帳があるたびに金を握りしめて面白い遊びに行くんだと、花札を使うおいちょ株やサイコロを使うチンチロといった博打を楽しみにしていたと語っています。
もちろんこの人物が昔のことを思い出したきっかけは、水原氏が海の向こうアメリカで連邦当局の捜査対象となってしまった例の件がきっかけでした。違法スポーツ賭博で借金が重なった彼は、専属通訳を務めていたドジャースの大谷選手名義の口座から約450万ドル、約6億8000万円もの大金を胴元に送金していたとされています。なぜ盟友を裏切ってまで違法賭博の深みにはまってしまったのでしょうか。所属球団からの解雇が報道された後、水原氏は大谷選手を含めチームメートが集められた釈明の場で自らギャンブル依存症であると告白したそうです。かけて溶かした金額が数十万、数百万、そして数千万円と膨れ上がっていくうちに、なんとか負けた分を取り返そうとさらに億単位の借金を重ねてしまったと敬意を述べたといいます。心の病に侵された末、取り返しのつかないことになったと懺悔したのですが、そうした水原氏の説明で納得する人が世間にどれだけいたのでしょうか。一連の報道で彼は米国時代の経歴が徹底的に暴かれるに至り、これまで公表していたカリフォルニア大学リバーサイド校卒という学歴やメジャーリーグ通訳としての職歴の一部に詐称があったことが明らかになってきました。彼が生まれた北海道苫小牧市は札幌から南に約75キロ、いわゆる道央エリアの太平洋側に位置する港町です。道内最大規模を誇る人工掘り込み港の苫小牧港は、国指定の国際拠点港湾としてタンカーやコンテナ船、そして本州との大型フェリーが次々と発着し、北海道の海の玄関口としてにぎわっています。そんな港湾地区の一角にあった水原氏の生家周辺は、風光明媚なイメージの強い北海道にあって殺風景な眺めが広がっています。港の近くに大規模な製紙工場や製油所が乱立している関係で、そこへ通う労働者が住む長屋のような社宅と一般の住宅がだだっ広い道の両側に混在している場所でした。そうした港湾労働者や地元住民を相手に、今から半世紀ほど前、水原氏の祖父は20坪余りの借地に木造2階建ての住居兼店舗を建て、小さな寿司屋を始めたそうです。もともと一平ちゃんの祖父は夕張で仕事をしていたみたいだけど、炭鉱の閉山などが重なり景気が悪くなって苫小牧の方に流れてきたみたいですと当時を知る隣人が述べました。吉海が祖父の営む栄寿司、そこに祖母が切り盛りするスナックが隣り合わせのような形で営業していたそうです。その2階の部分に水原氏とその両親が祖父母と同居していたといいます。九段のスナックに通っていた客はこう振り返っています。吉平ちゃんの祖母はもう年は80を超えているはずだけど、当時から年齢よりも若く見える美人のままで、よく独り身のお客さんの面倒を見てくれていたと証言します。水原家と親交のあった別の地元住民はこう振り返ります。吉平ちゃんの祖父も面倒見が良いというか、他の人のためにお金を使ってしまうようなお人よしタイプでしたね。入れ墨を掘った仲間とつるんではいたけど、自分が近所の店に入る時などは真夏でも必ず長袖のシャツを腕まくりすることなく着て周りに気を使っていたように見えるし、高級車を乗り回してひけらかすこともなかった。奥さんだっていつも自転車で移動していたくらいだから、決して羽振りが良かったわけじゃないと思うと述べています。実際町内に外からヤクザ者が来ると、水原氏の祖父が営む栄寿司に足を運ぶ光景が見られたといいます。あの当時、普通の飲食店だったらただ食いされるのが面倒だから、いくらか金を握らせて帰ってもらうところなんだけどね。一平ちゃんの祖父は渡すお金がなかったのか、たらふくごちそうしてあげちゃったみたい。奥さんがえらい量の寿司を食べられて困っちゃうのと嘆いていたのを聞いたことがありますとも語っています。そのような祖父とは異なり、水原氏のジップ秀政氏はスポーツに情熱を傾けていました。学生時代、秀政氏と親交のあった同窓生によれば、小・中学校ともに秀政くんは苫小牧市内に通っていたけど、この町は日本で一番アイスホッケーが盛んな土地で、一流選手の多くが地元出身。その影響で彼はプロの選手を目指していてね。中学の頃は自宅の裏に鉄棒を作って懸垂とかして体力作りに励んでいましたよ。本気でアイスホッケーで生計を立てようとしていたからね。
本場で鍛えたいと自分から希望して、高校生の時にアメリカやカナダへホッケー留学していましたと父親の姿について詳細に語っていました。渡航や現地での生活にかかる多額の費用は全て秀正氏の父親が工面していたそうです。もともと頭の回転も良かった人だったし、手広く商売していた。寿司の飾りに使うような青い葉っぱなどをわざわざ国立公園とかから取ってきては丁寧に洗って使ったり、この辺りの名産であるホッキ貝を加工して本州方面に空輸したりもしてね、家の前に貝殻が山積みになっているのを見ましたと話しています。くしくも大谷選手が夢見たように、ジャンルは違えど北米大陸でプロのアスリートを目指した秀正氏は、武者修行を終えて19歳で帰国後、地元苫小牧を本拠地とする実業団チームに所属していました。アイスホッケー界での将来を期待されたのですが、怪我により現役を退いています。本当に秀正くんはスポーツマンというイメージがぴったりで、少なくとも日本にいた時はギャンブルとは無縁に見えた。むしろアウトローな世界を嫌っていたんじゃないかと思う。実業団を辞めた後、しばらく地元でも姿を見なかったけど、実家の寿司店を手伝ったり、札幌あたりの飲食店で修行したりしていたんじゃないか。今の奥さんとの間に一平ちゃんが生まれてから、再び近所で見かけるようになった時は、包丁を手に仕事をしていましたから、と述べています。苫小牧の街中にある病院で一平ちゃんは生まれたそうだけど、両親が共働きだったから、昼間はおばあちゃんが面倒を見ていてね。まだ自分の足で立てない一平ちゃんは、よちよちと玄関先に出てくるもんだから、隣近所の人たちに頭をなでなでされていました。まだ幼かったから、すごく活発というわけじゃなかったけど、みんなに可愛がられて育っていましたよ、と語っています。町の人たちに愛された一平ちゃんだったのですが、料理人となっていた秀正氏が知人の誘いを受けて、1991年に一家での渡米を決意しました。ロサンゼルスなどの日本料理店や寿司店を流れ板として転々とするようになります。秀正氏が一平の父として脚光を浴び出すのは、今から10年ほど前のことでした。2012年に息子が日本ハムに通訳として採用された縁で、2016年からは同球団のアリゾナキャンプで専属コックを拝命していました。日本で食べるのと変わらぬ和食を次々に提供してくれると評判になり、当時の栗山英樹監督や大谷選手たちとの交流を重ねていました。その姿がメディアにも取り上げられるなど、球界では知る人ぞ知る存在となっていきます。水原一平氏の祖母と親交のあった地元住民によると、15年ほど前までスナックは営業していたと記憶しているけど、ある時夫婦喧嘩をしたみたいで、旦那さん、つまり一平ちゃんのおじいちゃんが町外へ出て行ってしまった。それからしばらくして祖母も親戚を頼って札幌の方へと引っ越していった。それでも大谷選手が活躍して一平ちゃんが有名になると、わざわざうちの孫なのよなどと嬉しそうに連絡をよこしてくれていた。息子や孫に呼ばれてアメリカへ行ったこともあるみたいで、古くから付き合いのある人たちにお土産を配ってくれたこともありました。孫の活躍に目を細めていたといいますが、よもやギャンブルで身を持ち崩すとは誰が想像していたでしょうか。2024年3月26日、大谷翔平選手が水原一平氏の違法賭博疑惑について会見をしました。そのような中、当の本人の水原一平は記者会見しないのか、今は警察に身柄確保中なのではという噂もあります。そこで、ここからは水原一平氏が記者会見しない理由について調べてみました。2024年3月25日、大谷翔平選手が水原一平氏の違法賭博疑惑について会見をしました。そこで、水原一平氏から嘘をつかれていたこと、さらに自身は全く知らなかったことを明かしました。そのような中、家中の本人である水原一平氏は会見をしないのか疑問の声であふれています。SNS では、水原一平氏に消息不明説も出てきています。結論から言うと、水原一平氏は記者会見をしない可能性が高いのではないでしょうか。その理由についてまとめてみました。理由の一つ目は、警察に身柄確保中だからというものです。大谷翔平選手の記者会見では、水原一平氏について最後に弁護士の人からは、窃盗と詐欺で警察と当局に引き渡すと話されました。実際に、
水原一平氏の違法賭博疑惑に関しては警察と当局、さらに MLB も捜査中という情報もあります。さらに水原一平氏の行方がどこもつかめていないことから、すでに身柄拘束されているのでは、だから会見もすることができないのではないかと見られています。理由の2つ目は捜査中のため会見できないというものです。現在水原一平氏は当局の捜査対象になっています。 HSI は ESPN に金融犯罪を捜査する内国歳入庁犯罪捜査部と連携して水原氏の役割を含む全体的な捜査を進めていると明らかにしました。 HSI 国際的な犯罪組織を対象にテロや麻薬密輸、マネーロンダリング犯罪によって得た収益をその出どころや真の所有者がわからないようにして捜査機関等による収益の発見や検挙等を逃れようとする行為などを捜査する権限を持っています。3つ目の理由は世間の反応が怖いというものです。今回の相棒である水原一平氏の大谷翔平選手への裏切り行為には悲しみや怒りを覚える声も少なくありません。水原一平氏といえば通訳の垣根を越えて2023年影の WBC の立役者として31人目の侍ジャパンとして日本や世界中からも称賛を浴びていました。その反動で大変ショックを受けた人がいます。しかし今回の水原一平氏の違法賭博疑惑に関して大谷翔平選手は嘘をつかれ自身の口座から勝手に送金されていたと述べています。4つ目の理由は家族を巻き込むからというものです。今会見をしていなくても報道機関がアメリカの実家に突撃取材をされる事態になってしまいます。それを避けるためでしょう。いかがだったでしょうか。今回は水原一平氏に関する疑問についていろいろと調べてきました。水原一平氏の給料は球団と大谷翔平選手個人から払われていることが分かりました。2023年の年収は約1億円だったと見られています。水原一平氏をよく知る地元の別の住民がこうも話しているそうです。ついこの間までは外の人に会ったらあの一平ちゃんが我が町に住んでいたって自慢できたんだけど、それがこんなことになっちゃって今は一切口に出せなくなってしまい残念ですと地元の住民は語っていました。事件の行く末は一体どうなっていくのでしょうか。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。